そんな中、剣道を稽古をね再開していいの、それともダメなの。百秋武道具店の動画。こんにちは、百秋武道具店の動画です。やってますか。おー、速報です。緊急案内です。本日5月19日に全日本剣道連盟から通達がありました。まだまだ知らない人も多いと思うので、僕の YouTube チャンネル通じて案内させてください。内容は、今、まあ、コロナウイルスのせいで稽古はできていないじゃない。そんな中、剣道を稽古をね再開していいの、それともダメなの。特に非常事態宣言が解除された39の都道府県に住んでる人、そのことについて明確な回答が全県連からありました。まさに今もう僕たちが一番知りたいことだよね。詳細については全県連のホームページから今日付でダウンロードできるようになってます。全県連からのお知らせっていうところで、5月19日付、赤い重要っていうマークがついてるやつです。じゃあ早速読ませてもらいたいんだけど、この A4 1枚の用紙ですが、3つのパートに分かれてます。最初にズバリ結論、いいのか悪いのか、そしてその理由で、最後に今後の見通し。じゃあ早速読ませてください。令和2年5月17日、タイトル、対人稽古自粛継続のお願い。最初に結論読みますね。政府は39件について新型コロナウイルス感染症に関する緊急事態宣言を解除しました。剣道人の皆様、特に感染者が少ない地域の皆様におかれては、これを機に対人稽古の再開を考えている方もおられるかと存じます。僕もそう思ってました。しかしながら、全日本剣道連盟としては引き続き全ての都道府県、全ての都道府県において対人稽古の自粛をお願い申し上げます、と。これが結論なんですよ。要するに緊急事態宣言は解除されたけど、剣道の稽古、対人稽古はもうちょっと待ってっていうのが結論です。そしてその理由に続きます。政府は上記の通り緊急事態宣言を多くの地域で解除しましたが、解除された地域においても新しい生活様式の徹底継続を呼びかけています。また、新しい生活様式の中では3密の回避を求めています。剣道は残念ながら3密に該当する可能性が高い武道です。そして新型コロナウイルスの感染源となりうる口からの飛沫飛散が非常に多いことも事実です。なるほど。実際剣道の稽古を通じて多くの人が新型コロナウイルス感染症に感染した事例もあります。全県連としては剣道が感染クラスターにならないように全力で取り組みたいと考えます。このため上記の通り引き続き対人稽古の自粛をお願いするものです。そして今後の見通しが最後書かれています。一方、全県連は8月以降の審査会大会を予定通り実施していく計画ですが、それに先立って対人稽古自粛勧告を解除し、対人稽古の再開を検討しているところです。今まさに検討していると。しかし対人稽古の自粛勧告解除にあたっては、剣道の対人稽古による感染リスクを大きく低下させる必要があります。要するにこのままじゃまだダメってことだよね。全県連は全日本武道具協同組合殿との共同で科学的データに裏付けされた感染を防御する可能性の高い用具の開発、あるいは既存用具の改良等を行っているところです。要するになんかこうつけるのを作ってるってことだよね。これらについて一定の成果が得られれば、対人稽古の自粛勧告解除を行う予定ですと。全県連としてはできるだけ早く皆様にお知らせできるよう努力してまいりますので、今しばらく対人稽古の自粛を継続していただけますようお願い申し上げます、以上と。いや、この通達を聞いてね、いろんな考えあると思うんです。いろんな反応があると思うんですけど、緊急事態宣言が終わったんで、もう稽古やっていいんだってちょっと気が緩んだところは正直あると思うのよ。僕もあったから、いつから再開かなとか思ってたんだけど、やっぱりその全県連としては
もうこれ以上剣道業界でコロナウイルスにかかる人をもう一切出さないっていう強い意志でこういう発表があったんだと思います。これがなかったらちょっと危なかったと思います。まあ本当にいろんなところで剣道再開してたと思うんで、これを真摯に受け止めていきたいと思います。だから対人稽古はできないけど、素振りとか一人でトレーニングとかそういうのは頑張っててねっていう話だよね。まだ知らない人いたらぜひ教えてあげてください。今日もご覧いただいてありがとうございました。またいつかお会いできるよ。まだ当店の無料カタログを見たことがない人、防具を買う買わないなんて小さいことは関係ないです。ぜひご請求ください。新聞紙サイズのポスターみたいで見てるだけでも楽しいですよ。説明欄にリンク貼っておきます。